しゃみいつきますか？くしゃみですか？くしゃみか。でもなんかさ、今更配信でくしゃみすんのもな。ちょっとわざと出すわ。なんか自然なくしゃみ聞かせんのとわざと出すくしゃみだったらわざと出すくしゃみの方がいいわ。ちょっと自分の中で今ちょっとハードルがあるからちょっと待って。ちょっと無理やり出すわ、無理やり。自然なくしゃみはまだちょっとハードル高いわ。ちょっとわざと出すわ。ちょっとあれ、小より作るわ、小より。あ、白衣小よりじゃないですよ。いくぜ。あ、奇跡を